話すようになった。でも、水木と話すのは楽しいけど、水木は俺の匂いが好きなだけで、俺を好きなわけじゃないんだろうな。いつか俺自身のことも好きになってくれたらいいな、と思いながら、水木の笑顔に目を奪われてしまう。そして、体育祭が終わってから、もう一つ、俺の周りに変化が起こっていた。体育祭で俺が水木を保健室に運んだのが、かっこよかったと、女子が親切にしてくれるようになった。多分、クラスの陰キャだと思われていた俺だが、意外と頼れると思ってくれたんだと思う。ねえねえ、意外と力の違いだね。そうかな？中学の頃は一応みたいにだったから、そのおかげかも。何やってたの？どうしたの？取り込み中？ちょっと話したいことがあったんだ。私は大丈夫だよ。二人とものゆっくり。ねえ、いつくんって、なんだか最近女の子と仲いいよね。そうだね、大好きの後から、もうその話しかけられるようになったの。よかったね。嬉しいんだ。ついにモテ期だったね。これがモテ期。いやいや、話しかけてくれるのは嬉しいけど、そういうのじゃないと思うよ。その脇を鼻がしたのだったって、よっぽど嬉しいんだ。それを話しかけてもらえて嬉しいけど、僕は自分が分かっていたわけじゃない。別に、自分が恐れてるのはそう思っただけ。別に恐れてないだろ。だよ。それも、俺があって声かけるみたいじゃないの？なんだったの？忘れた。いつくんなんて、もう知らない。そんなにほっとしたのでいいと晴れてくるよ。僕はもう知らなくて本当にいいかと思ったら、8回もやってどこかに行ってしまった。それからも、僕はこうやってたのにみんな態度は飛び物よ。相変わらず俺の匂いが好きだし、放課後になると小好物と待っていて、二人で一緒に帰り、途中で匂いを嗅がせている。僕は家に帰る直前が一番汗をかいて、いい匂いだし、そしてしばらく経ったある日、時間を迎えたのだが、俺たちは一緒に勉強をして、一応に匂いを嗅がせるなんて学校生活を送っていた。正直、こんなに可愛い女の子に匂いを嗅がれて、勉強に集中できないんじゃないかと思っていた。でも、水木は美人なだけでなく、勉強ができて教え上手だ。そんな彼女に教わっていた俺は、今回のテストで大きく成績を伸ばした。いっちくん、すごいね。頑張ってるじゃない、95点だ。俺って、やればできる子だからさ。なんせ、水木は100点だったし、やっぱり叶わないよ。ごめん、水木のおかげだからさ。私なんてちょっと教えただけだよ。いっちくんが努力したから、成果になっているの。それに、私の匂い嗅がせてもらって元気もらってるし。俺だって、水木からは元気をもらってるよ。体育祭の時だって、大切だから活躍できたと思ってる。なんか、雰囲気が入っちゃうのかも。気がつかなかっただけで、もともとできるんだと思う。でも、私がいていっちくんの力になれているなら嬉しいな。よし、頑張っているいっちくん。今度ご褒美をあげるね。本当？よろしくですよ。楽しい。それは本当に君と付き合うことができているんだった。そんな話を聞いていたのか、クラスの時が声をかけてきた。テストよかった？そう、バッチリだよ。よかったね。テストも終わったしさ、放課後にまでカラオケ行かない？ごめん、おうちだぞ。いいよ、耳塞いで聞くから。なんだよ、からかいやがって。そうだ、君も一緒にカラオケ行く？行かない。そんな気分じゃない。そっか、あれ？さっきと雰囲気が違うような。みんなと楽しんできなよ。それだけ言うと、私はどこかに行ってしまった。放課後までの時間にないのか、声をかけたり、メールを送ったりもした。でも、彼女はいつもの今を歌っている。これ以上の深くの気づきでもなかった。私もいつものカラオケには行ったが、水木が気になってない時に楽しめなかった。しかし翌朝、水木が見つけて声をかけると、いつもの気持ちになった。おはよう。おはよう、いっちくん。よかった。そう自分に言えたのは気持ちだったのかな。むしろ、心が自分が良さそうに見える。この日、教師の家はバイトとしての授業だったのだが、僕は家庭科の授業があった。つまり男子たちは最高だ。その時、調理実習があったらしい。夏にしたが、本当は手取り組む。ピンとくるものだった。調理実習
持ってるそれ、女の子からもらったの？これ、クラスの子からもらったけど、両日一緒で作ったんだって。君も作ったの？私も、イッチ君にあげようと思ってた。でも、もうあげない。どうして、鈴木はどこかに行こうとする。俺はどっかにどうかに、鈴木の口が出た。ちょっと待ってよ。もう手に出ようとするの？別にいいでしょ。よくないよ。ごめん、何か嫌なことした？鈴木は大切な友達だから、これからも仲良くしたい。なんかしてほしいんだ。イッチ君は友達じゃないもん。イッチ君は私のだから、他の女の子と仲良くしちゃダメなの。鈴木の力は俺にも手伝わない。なんで、鈴木は俺の匂いが好きなだけなんだよね。違うよ、イッチ君が好きだから、匂いも好きなんだよ。ずっと言えなかった。イッチ君は私のことなんて好きじゃないと思ったから。だって私は、体操服の匂いを嗅いでるような女なんだよ。優しいイッチ君だから、行かないでいてくれるだけだと思ってた。でも、最近イッチ君が、クラスの女の子たちと仲良くなって、どうすればいいかわからなかった。誰かに取られるのは嫌だけど、告白して振られて、嫌われるのも嫌なんだもん。イッチ君の匂いも好きだけど、イッチ君のことも好きなの。みんなはそんな君私を見ているだけで、嫌われているんじゃないかって不安だった。でも、イッチ君はいつも優しく話しかけてくれて、ずっと好きだったの。嬉しいよ。俺も鈴木のことが好きだ。鈴木以外の女子なんて興味ないよ。最初は確かに驚いたけど、一緒に過ごしていくうちに、好きになっていったんだ。イッチ君、それじゃあ、これ、受け取ってくれる？鈴木は自分が作ったお菓子をめっちゃしました。俺は受け取ったクッキーを一口食べて、鈴木にもこれんだ。美味しいよ。鈴木のクッキーが一番最高だ。本当？嬉しい。こうして俺たちは付き合い始めた。すぐに周囲には噂は知れ渡ったが、そのようなかといったマウスだった。そして、鈴木はある時の周りとも打ちかけていた。それもそのはず。鈴木自身は、嫌われているなんて勘違いしていただけで、周りは高嶺の花だと思って声をかけられなかっただけなのだ。これから俺たちの付き合いは順調で、数年の交際を重ね、俺たちは最近結婚した。この先、左からの合流があります。最近までバタバタしていたところが、鈴木は今でも俺の声が好きだし、よく声をかけてくる。前まではその気持ちはわからなかったけど、今は俺も鈴木の声に夢中になっている。この先、カーブがあります。その先、右からの合流があります。
の先、渋滞が発生しています。渋滞祭りへの追突に注意して走行してください。